さて派手に決めてやるかな。攻め込まれる前に出て少しでも有利な状況を。そこだ。まずいな、なんとかしなきゃ。そこだ。やれるとは言えないけどやるしかないんだ。こいつうかつに前に出るから。やったのか。やらせるか。沈め。そこ。僕じゃ無理なのか。僕が一番頑固うかつなやつめ。そこ。もう少し早く反応してくれ。これじゃ持たない。当たれ。そんな。まったくムカつくやつだぜ。邪魔なんだよ。落ちろ。失望したぜ。邪魔なんだよ。落ちろ。なかなかの武装じゃないか。とんだ失敗だよな。